はい、こんにちは。日本改革党くつざわです。人生に乾杯様、ご支援ありがとうございました。何度もご支援いただき、恐縮であります。ありがたく頂戴して政治活動資金させていただきたいと思います。大田区支部長高杉康二政治活動デビューいたしました。北海道から来た人でね、皆様お見知りおきください。で、寒さには強いそうです寒いねなんて、私すごい重装備で、それでも寒かったんですけど、0度あったら北海道ではあったかいみたいなことを、言っててですね、蒲田駅ではコラボ界隈の無入札の話をしてきました。ネットの外に拡散されるのは嫌なはず。私は根性がねじ曲がった人間なので、人の嫌がることを進んで、しますということで、大田区の人口は77万人って聞いて、びっくりしました。もう大田県でいいんでは？島根県とか鳥取よりも多いんだからさ、もう大田県でいいんでは？私はですね、巨大な自治体は腐る。あとは外から見て何やってっかわかんねえ、から不透明、な部分が多すぎ。あと一人でチェックしきれねえ、事業がいっぱいあってと思っておりますんで、小さい自治体30万程度の自治体が一番効率いいんだって。全部分解しちゃったらっていう考えを持っております。800万人の神奈川県とかね、横浜なんて100万人いるんでしょ。下2つぐらいに分けて、横浜北県とか横浜南県とかしたらいいんじゃねえのかな、思っております。コラボ問題更新。都議会が公開している動画で、去年の都の予算要望で共産党が若年被害女性支援事業の継続と拡充を強く訴えておりました。共産党がコラボ界隈と年頃なのは、まあ明白なんですけどね。男は誰も入れないコラボバスに、山添拓参議はやすやすと入れてもらえたしね。あとは更新続報ですね。バスター、なんで都は2019年2020年2022年の若年被害女性支援事業を入札なしで若草ボンドパップスコラボに投げたの？東京都、それは広報上の契約に基づくものでして、厚労省のあれがあれでして、バスター、無入札を指示したの教えて厚労省さん。厚労省さん、厚労省、都の独自判断であり関与してない。バスター、広報上の契約って何？教えて財務省さん。財務省、国において広報上の契約というものの定義は存在しない。広報上の契約は学問上の分類である。その分類に基づけば会計法の契約は全て司法上の契約である。広報上の契約なんてものは存在しないって言ってますね。行政がやる契約、については、都が脱法行為の脱法行為を、つまり入札なしでコラボに仕事投げたっていうのを、広報上の契約とかすぐバレるへりくつで嘘ついていたことが確定的になりました。ネットなんです。オンブズマン役に立たねえ。オンズブズブマンは隠蔽側だぞ。つまりですね、オンズブズブマンはパヨが利用している事業はするで、自民党とかが提案したようなのは厳しくチェックと、そういうことなんですね。誰と誰が広報上の契約を結んだんです？広報なら公開しても差し支えないよね。厚労省少子化少子社会対策部やろうか。厚労省は関係ないで、都知事じゃね。本会議始まったら緩和つときが質問するから逃げられないね。ゆり子が一番軽症で済む方法は、責任はコラボに押し付けて、監査サボってズビませんでしたってジャンピングトゲさん。なぜか途中で、突然病気になって健康上の理由で辞任とかで逃げそう。厚労省と国会議員に届かないようゆり子パージで手打ちにするんかな。 I'm your father。 2ちゃんのおっさんたちはすぐふざけてこういうことを書き込んでる人もおりました。まあ嫌いじゃないですけど。WBPC を筆頭にですね、
黄金中中の学術会議や足立議員兄の怪しい NPO 全般に対してですね、黄金族って名称がついてて関心、うまいこと言うな、どうせおっさんなんでしょうけれども、コラボ問題は右も左も関係なくですね、黄金族 VS 納税者の闘争ですよね。実質税負担率 48.1% で実質世界一の重税に腹立てて、減税を訴える日本改革党としては黄金族に負けられないですね。あとシンプルにですね、ズルして美味しい思いしている連中が不愉快、気に食わない、ド直球、何一つ取り繕わない、むき出しの感情、私は根性ねじ曲がってるって、思われてもいいもんですから、下品だって思われてもね、テレビも新聞もこの問題報道しませんね、共産党に都合悪いからね。大手では産経が社説で取り上げましたけれども、本記事では取り上げておりません。社説だったらですね、筆者の感想です、で、会社関係ありませんで逃げられますもんね。広報上の契約とは、広報的効果の発生を目的とする複数の対等当事者の反対方向の意思表示の合致によって成立する広報行為だそうです。この説明文が下手なんだが、私の頭が悪いんだが、何のことかわかんねえ、全然わかんねえ、何これ、わかんねえな。自治体事業の受注に関してですね、競争入札に例外があってですね、167条1号その他の契約でその性質または目的が一般入札競争、一般競争入札に適しないものに該当すれば入札なしでもいいんだって。性質や目的が入札に適しない事業って何でしょうねこれ。特許の関係とか特殊技術とかでその会社にしかできない事業とかですかね、さっぱりわかんねえ。入札に適しない事業って何のことか、ちょっと思いつかないです。例えば何があるんだろう、思いついた方はコメントしてください。コラボなど黄金族がやってることってこれに該当すんのかと、入札に適しない事業なのかと、これ裁判で争う必要ありそうですね。なんか広報上契約ならとは契約に至った経緯や契約内容を公開すべきでしょう。広報なんだからさ、統一選が近くて候補者にダメージ極大なので都知事辞任はないかなーって思います。都知事に声を届けられるっていうのが売りの都ファ候補、都ファのまあ、都議であるとか区議であるとか市議であるとか、てゆり子70歳の政治家引退後はどうすんだろうね。ゆり子一人で持ってるような党なのにね、どうすんだろう。今から謎、特に若い議員、若い議員30代とかの議員はどうすんだろうこの後の人生。2月3日閣議決定、防衛費増額分は4分の1を増税、来たよ。残りを歳出見直し、決算余剰金活用、政府資産売却などで、などの徴税外収入で賄う。やっぱ増税するのか。これユーロ安でずるしてるドイツ抜いてですね、重税世界一になるのは確定的では、実質税負担率日本より重いのドイツしかねえもん。ユーロ安でずるしてるドイツ。ネットの話、増税すんな。売っちゃえ売っちゃえ。NHK が溜め込んでる金を没収しろ。NHK の敷地も売っちゃえ。何百億になるでしょうね。渋谷の代々木公園の隣 NHK、すげえ金になりそう。コラボなんかの躊躇をやめさせろ。特定の団体に安く売っ払ってバックもらえそう。これ森友学園とか辻元が口利きした公園の敷地とかそんな感じじゃなかったでしたっけ。支出見直しを徹底的にやれ。マジで数年以内に台湾有事起きるって確信してんだろうな。そういう情報を寄せられてるんでしょうねアメリカからね。国有財産と省庁財産、つまり財務省とか総務省とかが持ってる財産、自治体保有してる、市とか県が持ってる国有財産っていうんだっての種類があるみたいであります。現在も多数の国有地を販売中、興味のある方はこちらをご覧ください。財務省のホームページですね。財務省、一般競争入札によらず個人や特定の民間企業に対して
直接売却することはありませんであるが、本当かな、東京五輪でもう談合で逮捕者出てるし信じらんないですね。私はあの増税に反対するあまりですね、小さな政府とか夜景国家派なので、夜景国家っていうのは要するに、警察機能だけあればあとは自由に回した方がいいんじゃねえかという考えですね。まあ行き過ぎな部分はあると思いますけれども、抱えてる資産ね、国有財産、資産頑張って売ってスリムな政府になれよ、そんであの増税すんねって思います。実質税負担率が実質世界一ってことは世界一巨大な政府ってことでしょうよ。世界一巨大な政府、社会主義国家がっていうぐらいね、そんなね、日本人は手取り足取り面倒見てもらわなくても大丈夫だからさ、おせっかい焼きすぎなんじゃねえの、あの政府はって思います。それよか、あの若者が希望を持てるように減税してくれ。こんな重税じゃ押しつぶされちゃって希望を持てねえよ若いもんがさーって思います。パヨ費用私歓喜、判決、金沢市が市役所前広場での憲法集会を許可しなかった、市民団体集会の自由違憲、行政訴訟、最高裁違憲じゃないあっさり、ネットなんです。パヨさん残念でした。市民団体に憲法改正待ったなしだな賞嫌なら憲法改正すればみたいな、ふざけんな、こんな判決許さねえ、もう憲法改正しかねえだろ。おー、これこっち側の人ですね。勝手に民間施設借りてやれよ。民間の施設で集会することは禁止してないぞ。なかなかパンチの効いた判決だな。どっか場所借りてやりゃいいじゃん。そりゃ集会の自由に集会場所提供の義務までは含まれないわな。金沢市庁舎管理規則、特定の政策主義などに賛成反対する目的で威力や規制を示す行為、なんか脅したり圧かけたり大きな声出したりする行為は禁止に当たるので不許可なんだって。最高裁だなということらしい。過去の集会で威力や規制を示してたんだろこいつら、自業自得ですよ。暴れっからダメみたいな、当たり前、何でもかんでも違憲、何でもかんでも差別、何でもかんでも人権が通用する時代は終わったことに気がついてねえんだな、バカながらな、あのパヨさんたちはな。バカだって思われてることに全く気がつかずですね、自分らは知性の前衛とか誤認しちゃってる、いける時代錯誤、昭和の遺物化石ダニングクルーガー効果の見本ですね。ダニングクルーガー効果っていうのはバカほど自己評価高くて、全く付き合いきれんわっていうやつですね。今後も散々バカにしてやりましょうね、パヨどもね。あいつらね、頭おかしいって言われるよりもバカばっかつける薬ねの方が心に効くんじゃないかと思ってね、心が折れるんじゃないかあーって思いまして、人の嫌がることを進んでやります。靴触りをし、ほらバカにバカって言うと猛烈に怒るじゃないですか。あ、真実ほど人を傷つけるって言葉もありまして、立憲の吉田晴美って議員が国会でですね、夫婦別姓実現で少子化対策とか言っちゃって、なんで、挙げられておりました。こいつもダニングクルーガーだろうな。韓国は別姓だけど出産数は世界最低の 0.72 よって反論しても理解しないんだろうな。でキョトーンとして、多分豊島区の共産党議員みたくね、なんで我々が論より重い嫌がらせなのって懲罰委員会で質問してきやがって、共産党議員、こうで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 現に今私を懲罰にかけて嫌がらせしてんじゃん、その通りじゃねえかって言い返したんですけど、キョトーンとしてそれに対するですね反論とか質問もなかったもん。理解してないんだな、この時確信しました。パヨ語は我々が使ってる言語とちゃうという事実を、これはトゥルースハラスメント、トゥルハラですかね、真実によるハラスメント、トゥルハラ、私が名付けましたで調べたわけじゃないけど、こういう言葉はまだ浸透してきてないね。トゥルハラ、真実によるハラスメント、真実ほど人を傷つけますからね。問い、なんで共産党は代表選挙やらないですか、代表選挙、なんで C 和夫が23年も党首やってんすか、赤旗
党に派閥を作らないためです。党規約3条で派閥や会派を禁止しています、だそうであります。ネットなんです。説明になってなくて、若草パップス、じゃあなんであの派閥や会派を禁止してんだっていうことを言わないとあれですよね、総括しちゃうぞ民主集中制という名の独裁、多様性の統一、多様性を徹底的に否定するやつら、多様性を一切認めないがそれを他人に押し付けてくる迷惑な存在、党員の自由な言論も認めない時点でどこが民主主義なのかと、数を独裁しにくくなるじゃん。じゃあ安倍さんに独裁者のレッテル貼んない。和夫の方がよっぽどだろ。こんな奴らがネットで自民独裁とか書き込んでんだもんな。笑っちゃいますよね。どこが民主主義なんだかって意見ありましたけども、あいつら、共産主義ですから。共産主義、ですから。他人には、共産党に都合いい多様性を押し付けるが、党内部の多様性は皆無と。共産党は危険だ、滅ぼすべきだ。という私のことも多様性なんだから認めろって議会で言ったんですけれども、誰一人取り残さないって言うんだったらば、共産党は危険だ、滅ぼすべきだっていう私のことも取り残すなって言ったんですけれどもね、共産党のあの公式見解、要するに和夫代表で言えなら出ていけば猿物を追わずってことなんですかね。令和賛成 N 党ぐらいの規模ならそれもまあありでしょうね。我が党も日本改革党も、支部長がですね、代表選しましょうよって言い出したら、まあ私に不満があるんだろうなってことで、私のやり方まずかったんだろうなってことで、まあ潔く離党します。で、別な党を別の場所で、立ち上げて、賛同してくれる人集まって、やりますよね。国連人権委員会がですね、日本政府に飽きもせず、死刑廃止しろ、勧告してきたみたいです。飽きもせずね。アメリカ、中国、日本の GDP1 から3位までの成功している国には死刑あるよ。アメリカの一部の州では廃止になってますけどね。下の国がですね、成功した国に対して偉そうな、指図してくるのは迷惑だし、滑稽だな。いい人ぶって死刑廃止したから、日本より治安も悪いし、経済的にも成功してないんじゃないかな。お前らこそ発展したければ死刑復活しろって言い返してやったら、日本政府さんどうなの。私だったら言い返すな。何、アメリカ、中国、日本はあるよ、お前らが間違ってないって言い返しちゃうな。というわけで2月12日 NHK スクランブルでも、やります。よろしくご参集ください。メール党員さんも大募集であります。毎日毎日読むだけで知見が得られる、知性が磨かれるメールが毎日、届きます。動画説明欄もっと見ろクリックして、そちらからご登録ください。よろしくお願いいたします。デトックスジャパン。